よし。よし。さあ準備 OK。今回のメイン、宮崎地鶏の炭火焼き、こちらの方に挑戦していこうと思います。今回これ網、この上の部分が魚の焼くグリルをこういう風に切って、で魚とか肉とか焼く網を切って、こういう風にカゴ状に作ってみました。でこれでここの火で直火でガーッと焼いて、宮崎地鶏風で作っていきたいと思います。とりあえずこのご飯は多分もういいと思うんで蒸らしとこう。かなりの強い火力でやった方が良さそうだから、今回は炭。下味つけるのは下味つけるのかな。まあ薄いのが嫌だから塩コショウしておくかな。あっち。張り付くな。張り付くのがダメだよ。
よし、こんなもんかな。よし。とりあえず飯の方どうだ。おお、これはいい感じだ。よし、ちょっと一手間加えよう。よし、えい。炊き込みご飯の素入れて、まずは柏飯。あ、ご飯大成功。めっちゃうめえ。これ入れてみたけどめっちゃうま。これうまっ。で、次、宮崎地鶏の、一応これ宮崎県でさばいた鶏肉だけど、どうだろう。あ、うまっ。じゃあ次これ、柚子胡椒。あ、かけすぎだ。間違いないね。うまい。で、次、ニンニク。これもまたうまいんだ。逆になるんだな。よいしょ。これバター、うまそうだと思うんだけどな。見えるか。バター。これはデブカツ。あれ、ニンニクプラスバターが美味しい。これが飯がうまいんだもん。よし、あとはゆっくり食べてのんびりしたいと思います。今回はこういう網を使って、カゴかな、これは魚を焼く用のグリル、焼き網と、焼肉するとか、魚を焼いたりするときに使う網をちょうどいいぐらいに切って、でカゴを作って焼いてみました。まあキャンプではちょっと火がボーボーと上がるから大変かもしれないけど、こういうチャレンジをしても面白いかなと思いました。今度はまたもうどんどん寒くなってくるから、あったかい料理とか挑戦したいな。じゃあまた動画キャンプに行ったら、キャンプに行っていろいろな料理にチャレンジしていきたいと思いますんで、またよろしくお願いします。またです。うまいっす。